どうもこんにちは。今回はねマレーシアンチェリーゲットを購入してきましたね。前回買ったマレーシアンチェリーゲットはねメスだったんで、今回買ったやつがオスだといいなと思います。でも見た感じね、頭でっかいし、なんか首が細いっていうかくびれがあるんで、もしかしてオスなんじゃないかなと思います。この子は3ヶ月前に購入したマレーシアンチェリーゲットなんですが、この子は種判別したメスでしたね。もしこの子がオスだったら、さっきの子とね掛け合わせて繁殖させてみたいんですけどね。そうね、ムカデってねなんか相性が出ると殺し合いするらしいんで、それが怖いですね。まあ、もしかにねこの子がメスだった場合はね持ち物も期待できますね。まあ、あと最悪ねオスを買うだけですね。まあ、そうすればね2倍増えますし。でね、今回はねいつもだったら床材送料を使うんですけど、もうねめんどくさいんで、その一緒に入ってた水桶を使いました。とりあえずクンタン混ぜとけば何は湧かないかなと思うんですけどね。まあ、全部それだとちょっとつまんないんでね、水苔も使ってみます、試しに。 ねこうやって見てみるとやっぱチェリーレッド綺麗ですよね。ここまでね赤いムカデってあんまりないんじゃないですかね。でも赤というかオレンジっぽいですけどね。でね、ちょっとね気になることがあって、ちょっと左側の、ね、触覚がねちょっと変なんですよね。やっぱワイルドの女でやっぱりその喧嘩とか、ね、あったんですかね。足も欠けてますし、まあ脱皮すれば治ると思うんで、そこは気にしないようにします。ね、最近いただいたコメントで、ね、ディモールとベネって言うんですけどね、最初何なのかなって、いやもしかしてこれ〇がそういう意味なのかなってちょっと怖くなっちゃったんですよね。で調べてみたら、イタリア語でね非常にいいとかそういう意味だったんですよね。褒め言葉だったんですね。いやなんか本当にまさかの、いやアンチコメントとかなんか呪いの言葉なのかなってちょっと疑っちゃいました。ごめんなさい。というわけで今回はね2匹目のマレーシアンチェリーレッドを購入したという動画になりましたね。これで今後ねオスメス分かったらね早速もう交接させてみるんでね、その時の動画も上げると思いますんで、ぜひ見ていただけるとありがたいです。最後まで動画を見ていただきありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録と高評価の方よろしくお願いします。